使ってみりゃ分かるでしょ。ずっと髪を取ってるんですよ。そうだよ。だ大変なんだよ、俺ナビもやんなきゃなんねえし、カメラも撮ってるし。カメラは別に。いや、移動の風景もちゃんと収めるのが基本的に俺のやり方だから。車だろうが、チャリンコだろうか。出なかったらモバイルバッテリー持ってこねえよ。今度あなたの案内で前行って。どっちか分かんないですね。いや、いいから早く行けよ。ここで止まってんのか、ずっと。何にもできないのか、怒るとかですね。ほら、俺別にカゴなんかに入れてないよ、スマホ。いや、いつになったら出んの？いや、どっちからでもいいじゃんよ。いつまでここにいるつもりだよ。
寒い。ごめん。ずっと吸えるところを今探してたの。なんか軽くつまんだら？はい、行けよ。はい、ということでね、今大将軍八神社から金閣寺に向かっている途中で、ニコチンチャージができるところがあったんでね、ニコチンチャージしました。ただいまね、相方のナビで金閣寺に向かってますけども、無事たどり着けるかどうか。鞍馬口通りを左ですからね。
あ、なに、こっち左行っちゃうの？もう真っ直ぐでしょ、まだ。こっちでも行けるだろうけど。止まってる時間が長い。ナビに後ろにいられても何やってんの？何やってんの？看板出てんじゃんよ。
くずいな。駐車場見に行こうな。はい。はい。では交差点左に行ってください。すぐあります。そこの交差点左。
後ろ振り返った時いないから焦ったよ。大丈夫、うん、だってこそっからここの距離でもういないからさ、ああと思って。どうしたの、何やってたの。うん、大丈夫。いやいや大丈夫っていうか、何やってたの。人がいっぱいって止めたくなっちゃった。そこの交差点でパッて振り返ったらもういないんだもんね。今度は何でぐずってんの。はい、ということでね、とりあえず金閣寺到着です。